何プリンプリン。私の守り神のモンキーとあなたが連れてきたモンキッキは本当にそっくり。私が見てもどっちがどっちかよくわからないわ。うん、だからさ、見てすぐわかるようにリボンをつけとくわ。はい、モンキッキー、リボンをつけましょう。なんの、アイアムモンキー。アイアムモンキッキー。著名な動物学者、特に猿の研究では世界一と言われる私ワット博士の鑑定によれば、お立ち会い、モンキッキはタンガラトントンにしかいないタンガラトントンザールに違いない。夢夢疑うことなかれ。よお下げ、え火星人。はい、もしモンキッキがタンガラトントンザルならば、うんうん、あのモンキッキにそっくりなモンキーもタンガラトントンザルかもしれませんね。その確率は 90% 以上。ほんで待ってよ、もしかしてモンキーがタンガラトントンザルだとしたら、うんうん、モンキーの故郷はタンガラトントンということになって、プリンプリンの祖国はタンガラトントンということになるのよ。お立ち合いねえあた。あら、私のハズバンドはどこ？シャルケ、マイホームは。マイホームさんはミスターランカーの別荘へ行ったみたい。いや、どうだ。あら、あら、そんなのありかい。じゃこう行くかな。うん、あんたとこうやってチェスやるのも何年ぶりかね。何年経っても一向に進歩せぬヘボ探偵め。あれ？さ、どうだ。あら、なんの、そんな、それにしてもミスターランカ、情勢はあんたに不利じゃがね。何を言う、不利なのはお前の方だ。チェスの話とは違いますわい。では何の話だ。この国デルーデルの花畑を潰して兵器工場を建てるというあんたの計画。何知らんと見えるな。世界的な植物学者デルメン教授が反対運動の先頭に立ち上がったんよ。おう、国民の大半はその反対運動に賛成しとるわ。ヘドロよ。はいはい、ランカー様、ご用ですか。すぐにポリス長官マカローニ夫人のところへ行け、はい、そしてデルメンも引っ捕らえ、どこか遠くの収容所に島流しにするようにそう言え。はい。ザッカザッザッザーン、天才は忘れた頃にやってくる。同じく忘れた頃に出てくる私は花のアナウンサーの妹のアナウンサー、略して芋のアナウンサー。今日はラジオデルデルのスタジオにデルメン教授と助手のフラワーちゃんと、それからモイヤ君に来ていただきました。では教授からどうぞ。へー、拍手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 。皆さん、私はデルメンです。皆さん、スーパーゲッチ大統領は死の商人怪人ランカーにそそのかされ、花畑を潰して兵器工場を建てようとしています。なんだいこれは。あら、もう、私はラジオを通じて国民の皆さんに訴えます。デルーデルの花を守ろう、花畑を守ろう、ママ、このラジオ止めておくれ。うん、スイッチ切ればいいだろ。それがダメなんだよ。あれ？平和で素敵な地球を恐ろしい兵器で塗り替えてはいけません。花畑を守りましょう。僕はモイヤーだ。おかしいな。ミスターランカーは卑怯にも手下を使ってデルメン教授の研究室に火をつけた。おかげで貴重な研究資料はみんな灰になってしまった。こんなやり方は許せない。美しい花を愛するデルデルの皆さん、変だ。ミスターランカーをやっつけて、まさか立ち上がろうではありませんか。高専の高級品だぜ。さあ歌おうよフラワー、プリンプリンに教わったあの歌を。一人ぽっちでは何にもできないけど、みんなで力を合わせれば何でもできる。どんなことでも
ち上がるんだ、このブクブク。あったったった、やったわね、このカマキリ。骨骨こうしてやる。あ、あ、お返しなんかいらないのに。なんたってあったったブクブク。おや、まだやる気かい。やったわね。かな。ねえパパ、どうする。お手上げだよ。痛いね、もう話しておくれよ。こんな美しい女は痛い痛い重い重い重い。ちょっとスーパーゲッチ大統領やポリス長官のマーカローニ夫人は、まああんたの言うことを聞くやろうけどな、国民はそうはいかんと思うよ、ミスターランカ。そんなことよりチェイスの方はどうかな、ヘボ探偵。え、ああそうか。あら、小生の王さんどこかいね。ここだ。あら、そ、あ、ちょっとだ、あら、ちょっと、悔しい、もう。どこにも花が咲いている美しい国、出る出る、もしもここが祖国なら、私のお母さん。クイーン。なあに、プリンプリン。お話があるんです、はあ、新しい旅に出るというお話ね。知ってたんですか、クイーン。ボンボンたちがそう話していましたから。私、この国デルーデルが祖国かもしれないと思ってここへ来たんです。いえ、今でもそう思っています。でもマイホームさんやワットさんや、それからみんながいろいろ調べてくれたんですけど、証拠が見つからないのですね。この国があなたの祖国だという証拠が。そしてクイーンが私のお母さんという証拠。だから、あなたとお別れするのはとても悲しいわ。私だって。でも私にはあなたを引き止める権利はありません、クイーン。一日も早くあなたの祖国が見つかるように祈るだけです。マカロニだかマカロニだか掴めてくれなくてよ。よし、ここらで決着つけようじゃないか。覚悟しな、マカロニ。フィーバー。ケチャップ。おー、私のケチャップ。いきなり飛びかかったりするからさ。言っとくけどね、私に責任はないよ。ケイチャップ、ケイチャップ、お前は私を助けようとして自分を犠牲にしたのだね、ケイチャップ。イエーイ、ややもう。イエイエイ、弾はどこにも当たらなかったで。ぶっ倒れたのは俺の芝居さ。ケイチャップ、こうでもしなきゃあのしつこい女本当にママを殺しちまうからな。ケイチャップ、お前。ああ、苦しいよ、ママ。え、決勝会ってどうした、ヘドロ。物の弾みで、私、やっちゃいましたわ、ランカー様。やっただと。はい、これで。誰をだ。ケイチャップ。ちょっと、あのケイチャップと言うたら、このスーパーゲッチ大統領とポリス長官マーカローニ夫人の一人息子とちゃうんかいの。あ、まだいたのか、ヘボ探偵。いやいやいや、お引き取り願おう。いやだ。007変な気分応答せよ。こちらランカー。
え、なんでござんしょう、ランカー様。ミサイル1台発射準備だ。え、で、目標は？デルーデルの大統領の屋敷。了解。でもどうして？ヘドロがケイチャップを射殺した。敵討ちに来るかもしれん。そうなったらミサイル発射だ。次の命令を待て。ミサイルなんざ久しぶりだ。命令を待っていますぜ、ランカー様。大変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 じゃ。あら、何が大変なの、マイホーム。ねえ、プリンプリンの祖国はやっぱりこのデルーデルだってことが分かったの。ねえ、それとも遥かな遥かな北のタンガラトントンだってことが分かったの。全部違う。ではどんなことなんですか、マイホームさん。あのね、ヘドロがズドーンと撃ってしもたんよ、ケイチャップを。ほんとね。ほんとええか、ケイチャップといえばあのマーカロニ夫人の一人息子じゃの。それが殺されたとあっては、これはただごとではすまんぞな。もしただごとではないとどうなるの。ねえ、あっと、マカローニ夫人はポリス長官や機動隊を集めてランカーの別荘へ殴り込みじゃ。あ、なるほど。うわー、それで。そうなりゃランカーも黙っちゃいませんよ。そうでしょ、マイホームさん。うん、その通り。それでどうなるの。ランカーとしては戦車を繰り出すか、ミサイルでもぶち込むか。うわー、本当に大変だ。プリンプリンに知らせなくちゃ。それでそれでどうなるの。キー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 、アイラブキー。大変だ大変だ、プリンプリン大変だよ。どうしたの、ネオサゲ、どうしたのよ。私の守り神のモンキーとあなたが連れてきたモンキッキは本当にそっくり。私が見てもどっちがどっちかよくわからないわ。うん、だからさ、見てすぐわかるようにリボンをつけとくわ。はい、モンキッキー、リボンをつけましょう。ノノ、アイアムモンキー。アイアムモンキッキー。著名な動物学者、特に猿の研究では世界一と言われる私ワット博士の鑑定によれば、お立ち会い、モンキッキはタンガラトントンにしかいないタンガラトントンザールに違いない。夢疑うことなかれ。よう、おさげ、火星人。はい。もしモンキッキがタンガラトントンザルならば、あのモンキッキにそっくりなモンキーもタンガラトントンザルかもしれませんね。その確率は 90% 以上。ほんで待ってよ、もしかしてモンキーがタンガラトントンザルだとしたら、モンキーの故郷はタンガラトントンということになって、プリンプリンの祖国はタンガラトントンということになるのよ。お立ち会い。ねえ、あった、あら、私のハズバンドはどこ。シャルケ、マイホームは。マイホームさんはミスターランカーの別荘へ行ったみたい。いや、どうだ。あら、あら、そんなのありかい。じゃあこう行くかな。うん、あんたとこうやってチェスやるのも何年ぶりかね。何年経っても一向に進歩せぬヘボ探偵め。あれ、さ、どうだ。あれ、私はラジオを通じて国民の皆さんに訴えます。デルーデルの花を守ろう、花畑を守ろう、兵器工場に反対しよう。ケイチャップ、ケイチャップ、私はフラワーです。さあ、みんなでデルーデルの花を守りましょう。何、ママ、 このラジオ止めておくれ。うん、スイッチ切ればいいだろ。それがダメなんだよ。あれ、平和で素敵な地球を恐ろしい兵器で塗り替えてはいけません。花畑を守りましょう。僕はモイヤーだ。おかしいな。ミスターランカーは卑怯にも手下を使ってデルメンデルメン教授の研究室に火をつけた。おかげで貴重な研究資料はみんな灰になってしまった。こんなやり方は許せない。
美しい花を愛するおかしいユーデルの皆さん変だミスターランカーをやっつけてまさか立ち上がることはありませんか。だぜさあ歌おうよフラワープリンプリンに教わったあの歌を、うん、一人ぽっちでは何にもできないけどみんなで力を合わせれば何でもできる。どんなことでもララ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 こんなものえい、あいった。何しやがるんだこのブクッ。なんそんな、それにしてもミスターランカ、情勢はあんたに不利じゃがね。何を言う、不利なのはお前の方だ。チェスの話とは違いますわい。え、では何の話だ。この国デルーデルの花畑を潰して兵器工場を建てるというあんたの計画。何知らんと見えるな。世界的な植物学者デルメンデルメン教授が反対運動の先頭に立ち上がったんよ。おう、国民の大半はその反対運動に賛成しとるわい。ヘドロよ。はいはい、ランカー様、ご用ですか。すぐにポリス長官マカローニ夫人のところへ行け、はい、そしてデルメンデルメンも引っ捕らえ、どこか遠くの収容所に島流しにするようにそう言え。はい。ザッカザッザッザーン、天才は忘れた頃にやってくる。同じく忘れた頃に出てくる私は花のアナウンサーの妹のアナウンサー、略して芋のアナウンサー。今日はラジオデルデルのスタジオにデルメンデルメン教授と助手のフラワーちゃんとそれからモイヤ君に来ていただきました。では教授からどうぞ。拍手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 。皆さん、私はデルメンデルメンです。皆さん、スーパーゲッチー大統領は死の証人怪人ランカーにそそのかされ、花畑を潰して兵器工場を建てようとしています。なんだいこれは。あら、もうもう、まだやる気かい。あ、やったわね。かにゃ。
ねえパパどうする？お手上げだよ。何者？あなたの字から痛いねもう。話しておくれよ。こんな美しい女がちゃんと痛い。重い重い重い。ちょっと待って。スーパーゲッチ大統領やポリス長官のマーカローニ夫人は、まああんたの言うことを聞くやろうけどな、国民はそうはいかんと思うよ、ミスターランカ。そんなことよりチェスの方はどうかな、ヘボ探偵。え、ああそうか。あら、小生の王さんどこかいね。ここだ。あら、そ、あ、ちょっとだ、あれちょっと、悔しい、もう。どこにも花が咲いている美しい国、出る出る、もしもここが祖国なら